我愛す。故に我あり。愛破れて賛がある。ああ、今にも手に届きそうなのに。遥か遠きオラリオよ。まるで、この手をすり抜けた。あの…あの…ベルキーン!フォはい、神様、最高です。今日は僕と君、温泉だけど水いらずでゆっくり癒されようじゃないか。はい、神様、最高ですね。じゃあとりあえず背中の流し合いっこでも。うわっ、本当に最高です、神様。というわけで、時代は温泉なのさ。おう、全く脈絡がわからん。想像しただけでご飯3杯はいけるよ。なんて素晴らしいんだ温泉。取り込み中悪いのだが、どうしたというのだ突然。何か体に悪いものでも食べたのか。ポーションはいるか。なんでさ、どうして温泉の素晴らしさが伝わってないんだ。いや、伝わるとかいう以前に話が唐突すぎてな。どこがさ、だって人なんだよ、人。今の話のどこに人成分があった。ひょっとして知らないのかい、都市の近くに温泉が湧いてたって話。ほう、そうだったのか。そういえば巫女と千草がそんなことを言っていたような。だいぶ前に都市街で人を見つけたとか。そう、それだよ。今まで世に出てなかった人を紹介が買い取って温泉リゾートにしたらしいんだ。今やオラリオでもっぱらの評判だぜ。都市にほど近い癒しスポットだって。なるほど、それでベルを連れて行きたいと。その通り。実はもう宿の目星もつけてあるんだ。何々、カップルで人を、個室完備、混浴温泉。うわ、明らかに神が主導して同じく神の客層をもぎ取ろうとしているキャッチフレーズであるな。事情なんてどうでもいいさ。ファミリアが大きくなってからどうしてもベル君と二人っきりの時間が減っちゃったからね。ここらで一つ、誰にも邪魔されずベル君と水いらずの時間を持つには最適なんだ。まあ、いければそうかもしれんが。なんだい、羨ましいのかい、タケ。でも今回ばかりは僕とベル君だけの旅行だからさ。気憂になりそうにない予感がひしひしと。おっと、こうしちゃいられない。まずはギルドに外出許可を申請しなきゃ。じゃあね、タケ、ミヤハ、土産話楽しみにしててくれよ。ヘステア、大丈夫だと思うか。
無理かもしれん。どういうことなんだ！なんでベル君の外出許可が下りないんだ！クラネル氏は史上最速でレベル3の第2級冒険者になられた冒険者ですから。すごいからかい？僕のベル君がすごすぎるから妬んでる奴がいるっていうのか、アドバイザー君！いえ、そうではなく、派閥の実力と名声が上がれば上がるほど都市外への戦力流出禁止の方針に抵触すると言いますか、しかるべき理由がないと許可はどんどん困難になっていまして、少なくとも複雑な手続きと申請認可の時間が必要になります。ちょっと出るだけだって言ってるじゃないか。都市から半日程度の小旅行だぜ。そう申されましても上級冒険者の規定ですので。じゃあサポーター君や春姫君なら許可が下りるっていうのかい？あ、はい、リリルカーデ氏と三条の春姫氏ですね。すぐお出ししますので。それじゃ意味ないんだ！その規定とやらを決めたのは誰だい？直談判してやる！お待ちください、神エスティア。何人たりとも僕とベル君の温泉の邪魔はさせるもんか。誰もかけて帰ってくるなよ。試し切りだ。試し切りだ。僕だって お披露目ですね。さあ、ベッドしてみよう。君と僕の絆の勝利だぜ。試し切りだ。試し切りだ。僕だって。我がシュトゥルムランツェを受けるがいい。心が踊るぞ。僕だって。追撃します。俺たちタケミカズチファミリアも負けはせん。